はい、どうも、おわたぴことガルナです。そして、はい、コスモです。後半戦に来ました。7動画目でございます。はい。まあ、まとめ撮りだからね、これ別に、別日に収録とかじゃないんで、ないんですね。前回からテンション継続なんで、コスモさんが今割と、やばい。なんかもうちょっと言うかなと思ったけど、一言なんですね。あんまり気の利いたことは言えないんで。なるほど。さあ、200cc で私は黒兵法、そしてコスモさんが相変わらずのロゼッタでいきます。いや、ロゼッタファン結構いると思うんだよね。まあね、重量級としてロゼッタを使う人結構多いですからね。あと多いのがロイとか。ああ、まあそれ、ね、ワリオも多いね。それはさておき、普通にロゼッタの見た目が好きという人は多いのでは？ね、あ、なるほどね。さあ、後ろからヨッシーという声が聞こえてきますけれども、まあヨッシーもね、一応準軽量級だった、準軽量級、はいね、私の兵法と同じ準軽量級ですから、準軽量級は私大好きでございます。いや、準軽量級です。兵法は準軽量級、ベビー系が最軽量級です。さあ、というわけで今回はスペシャルカップ、ついにスペシャル来ました。はい、スペシャルね、課金をしなければこれが一番難しいと言われております。はいね、コースはいよいよ難しくなってきますけれども、コスモさん、目標は？目標はとりあえずもう6以上で飲まないことを前提に、ね、飲まないこと、まあ、それ大事だからね。最低限飲まないっていうの大事ですから。そうじゃあ今回も頑張ってやっていきましょう。なんかね、テンション上がって飲んじゃうんだよね。まあね、さっきも1位だった時にうわーとか言ってたから、ね、そうやばいやばい、ね、ただの違いになってきちゃった。こらこら、あれ聞かれるよマジ、うん、いやでもまあコスモとはそういう人なので。はい、では今回はファーストレースはスペシャルカップのスカイガーデンでございます。曲がかっこいいですね。これギャラクシーのステージを意識したやつなんですよ。すごいクラシックな感じで、はい、だから多分ギャラクシー のコースの音楽がアレンジされてるので、コスモさんはちょっと存じないかもしれないですね、うん、まあ、そうですね。もちろん私はギャラクシー プレーズ見てるか分かります。にわかロゼッタファンなんですね。にわか、よし行きましょう。はい、さあ、あーそうだ、これ 150cc じゃないな、 200cc って忘れてた。なんかちょっとね、休憩時間早い、ね、休憩時間やったんですよ。そしたらもう200でやることを忘れちゃった、ね、くっそ早い、やばいやばいやばい。よし、さあドカーンと行って、はい、さあここから先はちょっと癒しコーナーですね。ここから先はちょっと雷に気をつけつつ、雷に気をつければ、よし、オッケーオッケー、さあビュンフンビュンフンビュンフン、そしていや、ここはショートカットするかどうかが難しいところですね。どこだったらするんすよ。俺は絶対しない。俺は絶対しないぞ。落ちたよ。俺は絶対しないぞ。いや、ここはやっぱ決めてこそうでしょう。やだよ、もうガンナーは勝ってるからいいけどさ、いや、いいですよ。僕は慎重にならざるを得ないですね。あ、これ以上飲むわけいけないですもんね。そう割と放送事故一歩手前みたいなね。いや、そうそこまでではない。いや、まだ余裕、わかんない、わかんない。うん、そうだね、そりゃな、あれはさっきおたび以上の放送事故が多分今回ないと思うよ。さあ、スプラトゥーンで来たけれども、あれは完全に放送事故ですね。ちょっと気をつけます。いや、はい、気をつけないけど大丈夫です。編集でちゃんと音声注意と書いてます。さあ、2回目チャレンジ、よし、ワン、ツー、オッケー、いったい、果敢に挑んでいくね。挑んでるよ。いや、俺は絶対やんないけど。さあ、しかし、でも、キンキンは使うの？うん、キン、あん、ここで落ちる。ちょっと、怖い、ね、あっと、トデゾー来たー、トデゾー来たー。うわー、2位になっちゃった。ガンナそんなこと言って普通になんかいい順位取ってくるからね、ひどい人ですよ。さあ、ピンクゴールドピーチが2位にいる。さあ、抜かしたい、4位まで来た。お尻をくれ、お尻、これ以上飲むわけにはいかない。はい。空気を読めない口わかめ。よし、ここで決めれば私の勝ちだ。よし、決まれ、よし、決まった。あー、決まった。あー、よしやばい、よし、行けるか、来てない、オッケー。あぶねー。よし、俺も4位です。さあ、なんとかコスモさんは4位でフィニッシュ。目標の6以上はキープしております。キープしました、うん、さあ、スペシャルカップ、ここから先はどんどんね、コースが難しくなっていきます。クッパキャッスルあるの、これありましたっけ？ありますよ。あそこも。さあ、クッキーわかめが美味しいとガイアが言っていますけれどもね、大丈夫です。次はなんだっけな、次がグラグラ火山だっけ。何を言ってるんだ。グラグラ、あ、骨砂漠か。間違えちゃいました。びっくりした。グラグラ火山来たらどうしようかと思ったもん。だから急コースでしょ。そうですね、うん、骨砂漠、こちらは新コースですね、スペシャルの。
ちょっとね、もう覚えてないんですよ、私2ヶ月ぶりだから。そうだね。さて、ここもちょっとね、ダートが多かったりね、なかなか厄介な。そうですね、あの意外とヘアピンが多かったりしますね。そうそうそう、あとコースも結構分岐してたりね、いろんなこうコース通りができるコースでは、どっちがいいのかちょっとまだ分かんないところ。そう、最後に上と下もあったりしますか。まあここで落ちちゃった。あ、どうしよう、安全策で行こう。ここは奥行ってこっちかな。これは割ともう右側を通る。まあ、右側の方が早いと思いますよ、ね。あ、うん、そこ10ゲーム10ゲームさん仕事しちゃうの。よっしゃ、仕事しなくていいよ。2位だ、2位だ。あれ1位になってる。俺1位になってる。ああ、カロン邪魔すぎる。ハロカロンがこの辺じゃ。よいしょ、危なちょっとえげつないわ。いやちょっと今ね、あなたの画面見ててね、私がね普通にねダートに入ってたからね。ちょっとガルナン、ちょっとマジでえげつないわ。いやいや、やっぱりさ、こういうのさ2人が絡んでこそでしょ。まあそうですけど、あ、見たなんか俺1位になってもほんとすぐ抜かれるんだけど。いや200早いな、ほんと。さあ200は早いっすな。ダートに入ってもなんか進路減速しないからいいですよね。うん、そうそうそう、さすが 200cc。 さあここでよいしょ、曲がりきれない。やっぱり難しいか、ここ曲がりきるの結構難しいよね。あ、ガンナお尻なんかついてる。つけてますね。よっしゃ、そういうカンニング、カンニング、カンニング。しかもカンニングどころか本人に聞き出すっていう。確かにパッドがないからね、わかんないですよね。パッドがないからね。さあ、コスモさんが1位だけであっという間に3位に落ちてくる。ひどい、ひどい話ですよ。あー、なんかコインがたくさん出るな。そしてパックン、パックンチョ。骨なんだろうあれ。骨パックン。骨パックン。さあ、ここをきちんと曲がる。あ、落ちちゃったー。やばいー、やばいー、やばいー。果敢にバナナを攻めていくけど、大丈夫、内側を攻めていこう。いけいけ、コンピューターがうまいからな。よし、オッケー。いやー、よし、俺は飲みたくない。飲みたくないからの6位、よかった。あぶねー。いや、あの走り的には割とガバガバなんですけどね。うん、走り的にはもうひどい、クソみたいな。あの普通にね、国内線とかね、あの海外線の 200cc を走ったら間違いなくこれはもうね、あの8位、9位とかのね、うん、流れになりますからね。いやー、ちょっと今回はあくまで戦いはグランプリという、そういうことです。コンピューター戦なんでね。うん、うん、お酒飲んでるか、そこはハンデだよね。うん、まあそうですね。だいぶコスモさんの目を見たらトローンとしてますけれども、やばいやばいよ。さあ、そのやばいところにクッパキャッスルが来ました。まだあと4コースも4カップも残ってる。ここあ、そうか、うん、下、あ、そうか、まだ。さあ、数も数えられない。5カップも残ってんのか。さあ、ここのギミックね、鉄球とかに当たらないようにした方がいいんですけど、これ多分この速さで当たってもそんな速さないんじゃないかな。うん、まあそうね。あと、まあ2周目以降のレーザーとかですね、この入り口の部分の。うん、そうそうそう。おっと、なんかロケット当たってくる。押さえ、気をつけ。あー、これは当たっちゃう。そしてこれにも当たる。そして落ちる。よっしゃよっしゃよっしゃ。これはね、これはこれは火の玉に当たり、鉄球に当たり、そして落ちるという吸い込むをね。これむしろ鉄球とかと思ったら、ファイヤーバーは危ない。これ当たるか、当たんないよ、危ない危ない危ない。ファイヤーバーはそんなにむしろ。さあ、よかったよかった、なんとか1位返された。うん、いやー、コインを決めてって、でここで落ちないようにしたいけど、うわ、後ろからなんか、どうなんだ、危ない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 、ね、上からなんかこれさっきから落ちまくってんだね。やばいやばい、ゴローニャが降ってきましたよ。酒のせいだよこれ。酒なくても、いや、うん、酒のせいだよ。酒のせいか。酒ということにしといて。シラフだったら 200cc だったら当たぼうよとかで言って。無理。無理。まあ、普段 200cc 走んないもんね。走んないよね。普通に 150cc とかでやってる、ね、待望の 200cc ですよ。待望だったはずなんですけどね。なんかね、待望の 200cc だったはずなのに、なんかあんま蓋を当ててみると嬉しくなかった。なんで？楽しいじゃん。今走っててすごい楽しいよ。いや、まあ、パンクではあるけど。めっちゃ尖ってはいる。とんがってるよ、これは。とんがってはいるけど、まあ。なんかこの最終コースの、てか最終カーブ？あ、私は何に当たった？ちょっとね、9位なんだけど、ここで飲むのマジ、イヤドスなんだけど、ちょっと。イヤドス？やめてくれ。
けてくれ。あ、落ちてくる。コンピューターもどんどんね、大差についていくように落ちてきますよ。コンピューターも落ちるのに俺が落ちないなんて無茶言うなよって。ラッキーラッキー。トゲトの子だがいた。そしたら私はパックン。ちょっとここでパックンはきついな。でもどこでパックン使えるの。あれ1位でパックンってあんま意味なくね。後ろに後列するわけでもないしさ。ここで使おう。さあどんどんパックンチョだ。あ、ね、ダッシュってことね。はい、ゴローニャー。くそゴローニャー食えよ。あ、ちょっと復帰しがけのキラーとか。ここで1だ。危ない危ない。多分あれはゴローニャーじゃないと思うんですけどね。これは落ちてく。これは赤いね。あ、まさかの11。あれ落ちてく。え、大丈夫。大丈夫じゃねえよ。持ってるので飲酒運転かな。大丈夫じゃねえよ。もうさあ11位でございます。コスモさん半分いっちゃうじゃん。え、なんで私も飲んでんだ、うん、ね。まあどうせったね。11位、1位を2つだからね。1位2つだね。1位2つ分の価値があります、はい、実況者のネタも取り入れていく。よし行きましょう。さあいよいよこれでラストレースです。レインボーロード。はい、レインボーロードがまた最下位とかそういうことになってしまうと、コスモさんこれが全部開く感じになっちゃいますのでね。あ、それは避けたいですね、うん、酒だけに。酒だけにね。何言ってんだ。俺が言ったんじゃねえし別に。大やけどだよ。さあというわけで、まあ、相変わらずのこの綺麗なレインボーロード、まあ、今回レインボーロードが3種類ありますから。はい、ありますね。まあ、その中でも一番オーストックスでなおかつカーブが多くて落ちやすいレインボーロードですね。そうですね、滑りやすいし、ね、しかも気をつけていきましょう。この最初のカーブで落ちないこと、これが多分大事ですね。 200cc だからね。あ、そうだ、一発目のこのこのカーブはきついんですよ、ね、だからこうブレーキをチョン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 って置いてって、チョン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 、普通に落ちてんじゃん。落ちてるよ、クソ。落ちてんじゃん。でもカッパックの神回避。さあ落ちてんじゃん。範囲まで落ちてしまいました。よっしゃ。あー、でもあ、これはこれ振り返っていこうかな。よし、キノコだ。あれキノコ来たけど、キノコ来た、キノコ来ても全然嬉しくねえんだよな。ここはあれか、普通に行けるか。ここで落ちていく。落ちた。でこう行く。あーっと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 、キノコ来ても全然嬉しくねえんだよなこのコース。あー、ショートカットしないんですか。ショートカットがまずどこにあるかすら知らないよ。なんでコスモさん抜いたかい。あー、カコーラが来てる。久々に学校内に来たな。さあコインがどれ枚だか、コインを2枚にしていきましょう。さあここでチョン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 、きついんだよな。ああ、ドリフトが落ちてます。よし、このぐらいか。なんとなく分かってきました。でここで、なんか全然もう俺はこのコースがもう把握できてないんだけど。さあ2位になった。さあ前は、前は相手持ってないかな。持ってないけどあれか、やばい。別のコース、あ、1位です。ここピョーンと越えてって、ショートカットとかあんのか全然知らなかった。ここで外側をやっていきましょう。おっと、危ない危ない。うわ、ダシマ踏んじゃった。踏んではいけない。ダシマを踏んだ。ちょっと、はい、なんでしょう。なんか何、俺はもうちょっとそれどころじゃねえんだけど。それどころじゃない、何を言ってるんだ、うん、私ね、このコースはさすがにね、こうあなたをね見ている余裕がないんです、はい、じゃろうな。あー、やばい。あー、めぐみのサンダーが切れたらこの瞬間に落ちてしまう。飲むことになっちゃう、これ。さあ、私も4位だ。どうなる、大丈夫か。ランナーはなんだかんだ言ってさ、何、7位以下にはなんないでしょうけど。さあ、僕はちょっ と、もう3周目か。きついんですよ。あー、キラーとか出ないかな。スター、ちょっと、あー、ミスター、おー、スターは、スターはちょっとやめて。いいショートカットを見つけた。マジスターは、スターはやめて。もうスターはやめてくれ。ここでスター出ても1ミリも嬉しくない。私は4位になってしまった。あ、でも、おっとっと、あ、ひどい、ひどい。あ、もう今のちゃんと落ちなければ、落ちなければね。はい、はい、ください。いただきます。でもまあこれでとりあえず一番難しいカップは、まあそうですね、一応一番難しいところとはなってますからね。よかった、1位だ。コスモさん8位ですね。8位ですね。あれ、それ総合順位ってもう7位以下ですか。そうです、ね、ってことはほとんど飲んでる。ほとんど飲んでますね。見てください。はい、じゃあその間に私はハイライトを読んでます。あ、すいません、お酒切れました。すごい。さあというわけで、はい、これで、次もスペシャルですね。あ、そっか、次もスペシャル。
で次その次からはもうスペシャルよりも難しいコースがね、そうですね、課金コースが続くわけですけど、課金コースが、はい。さあコソンさんに新しい氷とそれからハイボールとコカ・コーラゼロが渡される。ちょっともうやばいんじゃない、もうこれ。あ、私さりげなく1位3つに4位だったんですね。あー、ちょっとやったぜ、ありがとうございます。さあというわけで、はい、まあ、今回はこんな感じになりましたけれども、はい、そうですね、コスモさんいかがでしたでしょうか。ちょっとさ、酒を飲みすぎました。はい、次回以降も頑張って飲んでください。お相手はワタピーことガルナとコスモでした。ありがとうございました。またね、バイバイ。